はい、鳥の木から音だけ札幌ジーンズ館皆さんこんにちは。こんにちは。札幌でご活躍の方を1年365日毎日ご紹介しております札幌ジーンズ館、私案内人の福津京子です。そして今日のゲストは北海道二機会理事の江川義雄さんです。はい、江川義雄と申します。よろしくお願いいたしますはい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。江川さんはですね、こう見えて学校の先生もされていらっしゃる、はい、そのあたりのくだりも後ほど詳しく伺ってまいりますけれども、はい、今日ご紹介したいのはその活動が男性ばっかりのちょっと珍しいユニットだって聞きました。はい、うん、男性声楽団体ベルカントと名乗っております。北海道では他に例のない、うん、男性の、まあ、オペラ歌手、オペラ歌いだけのチームを、うん、はい、同年代というにはちょっと幅広いかもしれませんが、いや、若手チームで、若手チームで20代なかなか30代の若手チームで組ませていただいております、うん、はい、すごい人気でね、どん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 人気も上がって、いっちゃいましょう。実は近々あるというのも最初に言っちゃおうと思います。はい、はい、こちらご紹介お願いします。はい、男性声楽団体ベルカント、うん、第21回目の公演になります。21波とか書いてますけど、はい、波って裏に書いてるんですね、うん、半年に1回、はい、そちらですね、半年に1回こちらです、すいません、うん、時計台ホールを、メインの会場に演奏会をさせていただいております、うん、今回は、2月の21日土曜日、お、今度の土曜日、今度の土曜日です、うん、実はいつも時計台では2回やってたんですが、はい、今回諸事情により1回しか公演ございません。でチケットがもうわずかそうなんで、お急ぎください。はい、お急ぎください。今プレイガイドに達してきたところです、ね、先ほど大丸プレイガイドに達してまいりましたそうなんです。で、今週土曜日ということでね、はい、そんな今もう本当に、ライブ直前というところの江川さんをお迎えいたしました。じゃあこのベルカントの話も含めて今日も3つのキーワードで伺ってまいります。はい、今日ご用意いたしました3つのキーワード、こちらになります。じゃーん、じゃん、みんな自分のフィールドがある。合唱にハマったのは高校時代、ベルカントからオペラへ。はい、この3つのキーワードで伺ってまいります。はい、初めにですね、まあ、ベルカントのお話ですよ。ベルカントってこれ、はい、ハテナついてます。これ何？ハテナついてます。ベルカント、前回公演こんなんですけれども、うん、ベルカントみたいな、ハテナみたいな感じなんですけれども、はい、そもそもベルカントっていう言葉、うん、ハテナなしの言葉っていうのが、はい、イタリア語で素晴らしい歌とか素敵な歌とか、そんな意味があります。で、ベルカント唱法っていう歌い方、私たちオペラを歌う時には、はい、もうベルカントで歌わなきゃダメだみたいな言い方は演出家の先生にもよくされるんですけれども、はい、そういう歌い方そのものもベルカントって言ったりするんですが、私たちこのグループ組んだ時には10年前でした。はい、学生だったメンバーもおりました。ベルカントってハテナなしで名乗っていいのかと、ベルカントなのか君たちはみたいなことがあり、ネーミングした時にどうするって話になって、はい、じゃあベルカントを目指そうという意味合いで、ベルカントになりたいという意味合いで最後ハテナをくっつけたと。でもなんかこうやってさ、文字に起こすとちょっと可愛いね、なんか若手ユニットって感じするする、はい、若手グループに見えますよね。いつかこのハテナが取れるといいねって言いながら10年やってまいりましたそれがびっくりマークになり、びっくりに音符になりみたいな、ハートになるみたいな。ハートですか。ハートにするにはちょっとむさ苦しいかもしれませんけれどもそうなんですって。まあ、とにかく男性のみのこのオペラ団体ユニットというのがもう道内でここしかいないと、売りですね。それが本当一番の売りらしいんですけれども、それぞれね、皆さんいろんなことをされているんですもんね。そうですね。フィールドがあるということで。はい。私自身は先ほどご紹介いただいたように、はい、中学校で音楽を教えてます。音楽先生やってます。うん、でメンバーは何人って言えばいいのかな、7人だったり8人だったり、その回によって出るメンバーも違ったりするんですが、はい、学校の先生をやっていたり、うん、音楽教室で教えてたり、レッスンしていたり、あるいは東京の方に出て行って、うん、オペラ歌手をやっていたり、あるいはお金稼ぐにはまた別の仕事をしてたりとか、うんうん、いろいろ本当にみんなそれぞれの活動があり、それぞれの仕事があり、うんうんうん、でもやっぱりオペラが好きで、はい、オペラ歌手としてもやっていますし、はい、私たちもこうやってチームを組んで、うん、はい、うん、演奏会をしたりもしてます ね、 ね、私大変だと思うの、学校の先生もやってるでしょ。さっきご紹介しました2機会、まあ、立派なオペラの団体でも、はい、一番立派、大きい、北海道では一番大きい団体ですね、北海道で一番大きい団体ですから、はい、
そちらの理事さんもされてらっしゃる。となったらどうですか、どうやってこの、ベルカントの練習しているの？私は、うん、あの仕事というか学校の先生はもちろん夕方までありますので、うん、夕方までありますね。二機会の方のオペラの稽古、これも先日オペラ大きいの終わったばっかりなんですけれども、アイーダです、ね、これ、はいはい、見ました、皆さん、これも持ってきました、これ素晴らしかったの、評判いいですよ、これ、ありがとうございます、ね、これは私は早くだったんですけれども、5分経っていなくなりましたけれども、こんなのも稽古がありました、びっしり入っておりました、うん、で、まあ、アフターファイブというんでしょうか ね、うん、ね、夕方とか土日に稽古がびっしり入って、うん、ベルカントその後です。その後ですから、実は昨日も練習あったんですけれども、昨日は始まったのが8時半、はい、全員揃ったのが9時半、あ、終わったのが11時半ぐらいだったかな、夜です。ライブ近いですから、やっぱり練習も佳境でしょ。本番が近いので、やらないわけにもいかないんですが、はい、私はまあこんな時間の使い方してますけれども、まあ、他のメンバーもオペラの稽古が終わってから来るとか、仕事が終わってから来るとかってなると、やっぱり9時半とかっていうのがもう当たり前になってしまってますね。眠いです。今日ちょっと眠いんだって。眠いです。すみません。いえいえ。そんな中取材していただいてるんですけど、でもそういうふうにやりながら、だんだんこう時間の使い方も上手になるというか、そうですね。そういうとこあるかな、どうかな。それこそ立ち上げた10年前なんかは、うん、夜中本当に遅くまでやってました。3時まで練習、4時まで練習、ピアニストを送って帰るみたいな、そんな感じのこともやってましたけども、10年経つとやっぱり変わりますね。あのそれぞれの生活スタイルとかお仕事とか、はい、あるいは一番大きいのは多分さっきのこのアイダもそうですけれども、はい、こんなのもありますけれども、うん、あのオペラで、役をいただけるようになってきた、うん、本番でそれこそ最初合唱から入ったり、はい、脇役の跳躍から入ったりするんですけれども、はい、だんだんあの経験積んでいって、はい、役の名前がつくようになってきて、なるほど、出番も多くなってきて、うんうん、っていう風になってくると当然稽古時間も長くなってきて、あ、はい、はい、うん、でもちろん10年経てばやっぱり環境変わりますんで ね、 そうですね、うん、体力も落ちてくるし ね、 ありますね、ぶっちゃけありますね、うん、ぶっちゃけた話、はい、っていうのもありますので、うん、そうなってくると少しずつ活動のスタイルも変わってくるかなと思います、うん、でもきっとねその他の、お稽古以外の時間もだんだん年齢が上がってくるにつれて充実してくるから、そうですね、でまた練習の仕方も要領を得てくるでしょうし、はい、だ今度時間じゃなくて中身で ね、 そうですね、きっとこうどんどんこう研磨されてると私は思うなと思いたいです。うん、はい、さあ、そんな江川さんですけれども、じゃ あのなんでこの業界にというあたりも含めて2つ目のキーワードで伺ってまいります、はい、2つ目こちらになります、はい、じゃん。